皆様新年明けましておめでとうございます。いよいよ平成29年がスタートしました。まずは視聴者の皆様に、ご挨拶をあちらにお願いいたします。はい、平成29年新しい年を迎えられました。昨年は4月の熊本地震、そして梅雨期における集中豪雨、また10月には爆発的噴火があり、この阿蘇市においては自然の猛威に襲われ大変な時でありました。でもみんなが力を合わせて、いよいよこの1年素晴らしい年であることを心から記念を申し上げます。皆さんと一緒に素晴らしい年を築き上げていきましょう。今お話にも出ましたが、平成28年は本当に自然の脅威にさらされた1年だったと思います。今年最初のようこそ市長室は、佐藤市長に昨年1年間を振り返っていただき、そして今年の抱負などを伺っていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ではまた改めまして、昨年はどんな年だったのか詳しくお聞かせください。そうですね、ちょうど思えば九州北部豪雨災害がありました。その時自然も生活も交通道路もズタズタにされましたけれども、なんとか早く復旧復興していこう、そしてその中でも市の財政力をやっぱり強めていかなければいけない、そういう思いで市民の皆さん方と全身全霊一緒になって頑張ってまいり、どうやらその目処もつきつつあった、また市の財政力も少しはチャレンジできるそんな状態になってきた、さあいよいよアクセルを踏んで地方創生と言われる時代なんだ、なんとか少子化に食い止め しながら、そして頑張っていかなきゃいかん、そんな矢先に今回の4月の熊本地震があり、もうその時においては大変な状態であったと思っております。その状態の中でいろんなことの事業をやろうとしましたけれども、なかなかその事業もできず、今だに地震における余波が残っており、その対策に追われているというのが現実であったと思います。市民の皆さん方が一番望んでおる57号線とか、あるいは交通道路のこの開通の問題とか、また生活の再建、そして生活道路および生活のいろんな公共におけるこの再生、そして産業の再生もやっていかなければいけない、そんな時かなと思っております。はい、今災害についてのお話もありましたけれども、やはり阿蘇は観光地ですのでね、やはりそういった道路交通網やその観光施設などの復旧もやっぱり一つの大きな対策かと思うんですが、それについては昨年を見ていかがですか。もう一番大切なところが、先ほど申し上げましたように、57号線がああいう普通の状態でありますし、でもやっぱその中でも産業の再生、観光とか医療の問題とか、いろんなことがありますから、関係機関にお願いをし、今一生懸命取り組んでいただいております。でもその中でもこれからまだ時に冬季になってくると凍ったりとか、積雪があったりとか、課題も出てくるとありますので、市民の皆さん方の意見をしっかりと関係機関にもお願いをしていきたい、そういう強い気持ちを持っております。一方の方では観光では、私たちの象徴的なやっぱ草千里に行く道というものが早く片側交互通行できるようになりましたので、大変ありがたいし、そういう意味では復旧の新たな発信力にもなっておるのではないかと思っておりますけれども、また12月にはですね、嬉しいニュースがありました。12月20日には阿蘇山の噴火警戒レベルが3から2に
下がりまして、そうですね、その結果草千里までしか行けなかったんですが、はい、三条広場まで行けるようになりまして、行けるようになって、はい、すごく良かったなと、うん、まあ、そのように一つ一つのことが復旧から復興に向かってるなという、うん、はい、あ、その象徴的なことがこのように発信をされるというのは、すごくいいことだと思っておりますし、阿蘇の歴史を語ってくれる阿蘇新社においても、ちょうど11月から新たに解体をして7、8年かけてちゃんと再興していくという計画もできて、その作業に取り組んでいただいているということはすごくありがたいと思いますし、私たちにとってもまたこれから復興していく上においての大きなその支えの糧にもなると思ってます、うん、はい、災害のことを中心にお伺いしましたが、まあ、復旧工事以外の方でもですね、市の政策的事業や新しい取り組み、官民連携を図りながら進められてきたと思いますが、はい、まあ、4月には一宮小学校も開校しましたよね。そうですね、はい、一宮小学校が無事開校して、うん、はい、そしてそれぞれ の地域で学んでおった子どもさんたちが一緒にこれから未来のことを語りながら成長していく、その大事な校舎が開校したということはすごく良かったと思っておりますし、またその下の保育園 の YMCA の黒川保育園も立派な新しい環境になってすごく良かったなと思っております、うん、そんな矢先に今回の地震が襲いましたけれども、うん、確かに年間のイベント の、はい、延期とか中止とか、うん、そんなことがあってもちょうど8月にはみんなで一つ頑張っていこうと、うん、阿蘇市の復興祭りがあったり、うん、あるいは東京の方から、うん、ゆきさおりさんご兄弟が来て、はい、同様で私たちを励ましてくれたり、うん、また八神純子さんも来ていただいて、うん、はい、阿蘇新社で復興のことを祈願をしながら、うん、自分の作った歌を披露していただいたとか、うん、多くの方々に支えられて、うん、今年も迎えられたし、うん、そのことを大事にしながらまた来年も頑張っていかなければいけないと思ってます、うん、はい、まあ、昨年の積み上げてきた復興をですね、さらに加速させるためにも、まあ、平成29年の取り組みすごく大事だと思うんですが、平成29年についてはいかがお考えですか。そうですね、やっぱり課題は早く57号と、はい、それから農地の回復と、うん、また観光 に行けるその道路とか、うん、はい、そういうものをしっかりと安全に復興していくということが一番であると思いますから、うん、しっかりと関係機関の方にまずお願いをしていこうと思っております、うんうん、でもそんなところの中でちょうど環境省が新しく満喫プロジェクト、はい、オリンピックに向けて2020年、うん、はい、その全国の中の8カ所のうちの一つに選ばれましたし、はい、また阿蘇三条ではこの地震を機に新しく阿蘇三条のこれからの観光の在り方 の、うん、検討会議もできております、はい、これは共にリンクすることでありますので、新しいその産業の再生と観光の在り方、その姿がいよいよ今年はくっきりと見えてくると思っておりますので、すごく楽しみにしております。もちろんインバウンド の熊本県も国も力を入れておりますので、こちらの方もやっていきたいと思っておりますし、いろんな意味で課題があることも事実です、うん、特に地方創生の一環として、はい、サイクルツーリズムをやろうとしておったんですけれども、うん、このこともどうやらこの素晴らしい景観とこの大地の中で、うん、コースが今年は決まってくると思いますから、うん、それも一つの人口の交流の在り方の中から、観光はもちろん新しい人の出入り、人の交流、そして新しい産業というものが生み出してくれるといいかなと思いながら、今後力を入れていきたい、そんな大きい希望も持っております、うん、先の明るい話題が出ましたが、ね、前回のようこそ視聴室では、ね、はい、チャレンジワードをご紹介しました、ね、これも1年
ね、今年1年間のテーマになると思うんですが、そうですね、やっぱり24年といい近藤のことといい、はい、阿蘇市は災害の対策ばっかりでありましたけれども、うん、ややもすると、うん、だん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 スパイラルがマイナス方向に行ってしまう、うん、そうだとただ対応に追われるのが本来の仕事でだということで、うん、取り違えをする時がありますから、うん、若手の職員がそれではいけないんだ、やっぱそういう災害の中から復興していく、うん、いろんな動きの中であっても未来をしっかりと見据えた、うん、そういう社会をこの阿蘇市は足腰の強いものを作っていかなきゃいかんと、うんうん、いうことがあって、人がつながり作り出す新しい阿蘇オンリーワンの世界に、はい、素晴らしいチャレンジワードだと思いますから、うん、みんなでこのことを期待をし、またその総合計画の中に、うん、第1番目に入ってくる素晴らしい言葉になると思っておりますので、うんうん、この中に脈々と流れる、うん、熱い心と熱いその思いというものを感じながら、阿蘇市建設のために一緒になって頑張っていきたいと思ってます、はい。まあ、その人がつながりというチャレンジワード、まあ、人というとですね、阿蘇市にはこう人にスポットを当てたブランド善がありますので、こちらの方もですね、皆さん平成29年の活動にご期待いただきたいと思います、よろしくお願いします。では最後にですね、市長、今年の平成29年の抱負を、お願いいたします。はい、やっぱりこの素晴らしい大地はもう悠久の時から先人たちが一生懸命血と汗と苦労と、そしてこの厳しい環境の中を開拓をして作り上げていただいた大事な資産でもあります。その中で4年前の水害といい、今回の地震といい、また大噴火といい、大変な状態にありますけれども、うん、今を生きる私たちが先人たちのその開拓の魂というものを再びやっぱ奮い立たせて、そして安心安全な阿蘇というものを作っていかなければいけない、それは世界に誇る阿蘇でもありますので、うん、みんなで力を合わせて粉骨砕身努力をしていきたい、そんな思いでこの1年間もしっかりと頑張りながら、子どもたちが輝き、そして未来に向かって健やかに育つようなその環境と、また住民の皆さん方がやっぱり住んで安心して安全に過ごしていける、そんなこの阿蘇の大地を築き上げていきたい、そんな思いで思いっきりまた頑張ってまいりたいと思っております。はい、それでは市長、ここで恒例のクイズ、クイズですかね、はい、そうですね、うん、そういう災害の中で、うん、やっぱり自分たちが胸を張って誇れるのは、うん、やっぱり阿蘇市の消防団だと思っております、うん、はい、火事はもちろんでありますけれども、災害の時とか、うん、今回の地震水害の時でも身を張ってすぐ出動してくれる、はい、うん、またそのふるさとを愛する魂というものは、うん、もう頭の下がる思いがしておりますし、どんな危険なところでもまた自分が本職を持っていながら、はい、同じようにその消防団活動をやっていただけるという、うん、素晴らしい阿蘇市の消防団です、はい、うん、この消防団が昨年の活躍、うん、すごく人命を守る、また地域を徹底して巡回し広報活動をやってきてくれてる、うん、その評価があって、うん、実は国の方から、はい、関係する役所の方から、うん、感謝状をいただきました、はい、うん、その感謝状がちょうど関係するといえば、まあ、少しヒントですけれども、はい、総務省の総務大臣、そして経済産業省のその大臣、あるいは厚生労働省の大臣、その3つのうちの1つから感謝状をいただきました、はい、そのもう大臣はどこの役所に当たるでしょうか、これが今回の、はい、クイズのヒントですね、はい、はい、今回も3択になっております、うん、阿蘇市消防団が昨年の功績を称えられ感謝状をいただいたのはどの大臣でしょうか、うん、
総務大臣か厚生労働大臣か経済産業大臣、うん、はい、ヒントは女性の大臣、はい、大臣ですね、ということで、はい、お答えぜひ皆さんお寄せください。お待ちしております。平成29年初めてのようこそ視聴室は、昨年平成28年を振り返りました。そして、今年の抱負などを佐藤義興阿蘇市長に伺いました。市長どうもありがとうございました。クイズの正解者の中から抽選で果実の国カップルズから幸の花 300g4 パック入り1箱を1名様にプレゼントします。香りが強く、味は酸味が穏やかで、甘みとのバランスがちょうどいいイチゴです。こちらはオンラインショップアソモで取り扱っています。また、アソモのホームページでは、今が旬のアソのイチゴを特集しています。アソのイチゴが美味しい理由や品種についても詳しく掲載しています。ぜひご覧ください。ご応募は、クイズの答え、氏名、年齢、ご住所、電話番号を明記して、メールまたはお電話で答えをお寄せください。締め切りは1月31日火曜日午後5時までです。番組の感想などもお待ちしています。当選者発表は商品の発送をもって返させていただきます。前回のクイズの答え合わせです。平成28年1月に阿蘇市で成人を迎えられた対象者は何名いたでしょうか？の答えは3番の273人でした。たくさんのご応募お待ちしています。